新しい家電は苦手なんだ。その何もしてないはずなのに壊れるからな。ぬいぐるみを抱きしめながら新作スイーツを食べるとね、すっごく幸せになれるんだ。休暇に避暑地に行ってな。土産に風鈴を買ったんだが、なかなか涼しげでいい。暑い。ジャケットはやはり間違いだったか。シャワーを浴びると予定に間に合わないな。今度の休日、一緒に食事でも行かないか？いいおでん屋台があるんだ。